こんにちは。今日はですね、裏庭にやってきました。いろいろなお花が植えてあるので、そちらをお見せできたらなと思います。なおかつ面白いことが起きました。アナベルロードでは土壌改良をしている部分と、土壌改良を最初にした部分と後からした部分で成長の違いが明らかにあるので、そういったこう普段はなかなか動画でお知らせしないようなことをお話しできたらと思います。はい。でまずこちらがモナルダで、猫ひげガーデンさんから去年の今頃いただいて植えたものですね。3月ぐらいに植えたものかな。1年ですごい増えましたよ。本当に綺麗です。これインスタに投稿したんですけども、満開ですね。まさに満開になってくれました。で PW さんの展示会にお伺いしてきたんですけども、その時に赤のモナルダで今年の秋かな販売されるようなので、そちらはぜひ買いたいななんて思ってます。いや本当綺麗ですね。モナルダ生育旺盛で、あまりこう放っておくとモナルダだらけになってしまうようなんですけども、間引いたりね、ちょっと手を加えてあげればすごくいいお花だと思いますよ。増えすぎて困ってしまうっていうのは逆にいい悩みかもしれませんね。今ご紹介したモナルダが左の方に見えてると思うんですね。でここアナベルロードの入り口になるんですけども、アガパンサスのつぼみの上がり方を見ていただきたいんですよ。わかりますかね。防草シートがあって両脇にアガパンサスを植えていますよね。でアガパンサスこちらですよ。でこちらのつぼみの量を右と左でどれだけ違うかっていうことをちょっともう一度見ていただきたいんですね。これ衝撃的なんですよ。わかりますよね。左の方が明らかにつぼみがめちゃくちゃ上がってるんですよ。でこれ何が違うかっていうと、花心さんで村田さんが来てくださって、土壌改良を一番最初にやったのが左側なんですね。なのでこっちのアガパンサスがめちゃくちゃ育ってます。でアガパンサスって本来すっごい丈夫なんですね。ですごい丈夫だから少々土が悪くても普通に育つかなと思ったんですけども、こんなに違うんですね、土壌改良一つでね。こっちが販売用ですね。有機たっぷり特選有機バラの堆肥っていうものを、これすき込んだのね、皆さん覚えてると思うんですけども、一番最初に土壌改良した、ここ村田さんが土壌改良してくださった場所がここで、まあ育ちますね。びっくりですよ。だからやっぱりこう土の土壌改良の大切さっていうものを改めて感じましたね。アガパンサスの、アガパンサスこんなに変わります。しかしご存知のない方のためにお伝えしておくんですけども、この場所はハウスの跡地でした。で、どういうわけかpHがすごく高くて強アルカリ性だったんですね。なのでその花心さんに見ていただいて、で一番最初に、堆肥をすき込んだ、なおかつピートをすき込んでpHを下げてあげたんですね。っていうのが左で、1ヶ月後ぐらいですね、僕が後で土壌改良をした場所がこの右側なんですね。だから土壌改良が遅れてしまったっていうのも当然あると思うんですけども、なのでまあこれはすごいね、分かりやすく違いますね。土の大切さがねめちゃくちゃ分かると思います。で結構散らかってますよ。なんかあえてありのままをお伝えして、園芸ってこうだよねなんて感じていただければねいいかななんて思います。バケツが転がってたりとかね、いろいろありますけども、ほらつぼみの上がり方がもう全然違うの、アガパンサスが分かりやすいですね。すごいわ、まあ、これはもう本当に土壌改良の大切さ一番分かるんじゃないかと思いますよ。
苦労ってすごいですね。なんか僕初め土壌改良、土の検査もよかったらしますよって言ってくださったんですけども、まあ土は土だし検査してもそんなに変わったことないだろうななんて思ったんですけども、ペーハー級にはびっくりしましたね。あのこっちほらもう明らかに元気がないんですよ。見てくださいね、こっちほらもう葉っぱの数も違うしつぼみの数も違うしびっくりしちゃうんですけどね、すごいですね、本当に驚かされます。でこちらがスモークツリーですね。モフモフのお花が咲いてきました。これ日よけとしても使えるし成長も早いですし、これからの夏の園芸にはすごくいいと思いますよ。こうやってお花も可愛いですからね。植えてどのくらいかな、丸2年ぐらいですね。小さな苗だったんですよ。スモークツリーのピンクパールという品種になりますね。ペーハー9でよく頑張ってくれたななんて思って、はい、っていうのがこれスモークツリーになります。今僕の背丈ぐらいかな、170は超えていますね。モフモフですよ。こちらはスーパーサルビアですね。購入して丸 2,3 年かな、忘れちゃいましたね。はい、元気に咲いてくれてます。ちょっと品種名忘れてしまったんですけども、でこちらが紫の系統ですね。背景の紫のタピアンと被ってしまうからなかなかちょっとお見せしづらいかな。はい、っていうのがこれがスーパーサルビアロックンロール。こちらの品種はなかなかお見せすることがないですね。花弁がねここすごい直射日光当たるので花弁が傷んでしまってなかなかいい時にお見せできないんですよ。ありがとうという品種になります。で色の調整はしていないのでブルーに勝手に咲いているかなっていう感じでつぼみが上がってきています。で直射日光だと本当に花弁がすぐ傷んじゃうんですね。で近年の猛暑なので午前中の日当たりだったり花つきは少々落ちるかもしれないんですけども、木の陰ですね、木陰で育ててあげた方がいい状態を保てると思いますよ。こちらも結構前から育ててますよ。10年近くは経つんじゃないかな。あのお花が一瞬なのでちょっといい時ピークにお見せできるかわからないので先にお見せしてみました。こちらがハワイアンブルーになります。よく咲きますね、毎年ね、本当に毎年よく咲いてくれます。もう調べると20年以上前のアジサイかもしれませんよ。花弁がねちょっと厚いんですよ。で直射日光にもよく耐えるし本当に綺麗な青に咲いてくれますね。放っておいても勝手に綺麗な青に咲いてくれます。だから青に咲きやすい品種なんだと思いますよ。ただアジサイのことなのでこう赤に咲かせようと思えば赤にも咲くとは思うんですけども、まあ我が家ではこう地植えなので毎年咲きたい色に咲かせているので毎年のようにブルーが咲くかなっていうのがこちらになります。アジサイの咲き出しが好きなんです。だから、皆さんが買ってくる1年目の苗は綺麗じゃないですか、こうやって。ただですよ、このアジサイっていうのは自分で咲かせた時のこの咲き始めで少しお花が膨らんでくるとこんな感じに なってきます。で最終的にだんだん色がついてきてで満開を迎えるっていうこの色変わりが本当に綺麗です。ハワイアンブルー、こちらがフロックスになります。 PW さんのフロックスでこれはいいと思いますよ。本当に強くて勝手に咲いてくれるし勝手に大きくなってくれるし今まさに満開じゃないですか。こっちの色の方がなんか優しいね。どっちも綺麗ですよ。ピンクはドット満開、
満開です。すごい。こちらはウルトラピンクでしたっけ。おお、こう比べるとそのほら白い方が成功性で背が高いかもしれません。たまたまかもしれませんよ。こちらが確かウルトラピンクですね。でこれもちょっとお知らせしますけども、タピアンはこの時期でもうね一度満開を見たので終わりにします。でここ本来花ちゃんですね、やっちゃんのこちらは奥さんの方が畑として使っていたところをちょっと2年間借りました一等地なんですけども、ただちょっとここはまた畑に戻しますので丸2年ぐらい育てたかな。はい。で雑草対策になるかってことなんですが、まあご覧の感じですよ。これリアルな感じ。時々草は抜いてました。でもっとねびっちりびっちりしっかり元気よく育てれば密度が濃くて雑草入る隙間なくなると思います。ただまあまあこんな感じです。リアルにお伝えするとこの雑草の予防にはなりますね。かなり防げるとは思いますけども、定期的に草を取ってあげないと間からそれなりに雑草は生えるかな。はい、っていうね、そんな感じです。わかりやすいね。なのでちょっとここ根っこついてる部分を移したいと思います。どこかにアナベルロードのどこか一角に移植してあげてそちらで増やそうと思います。はい、ということでねこちらは終了になりますね。タピアンどうなりましたかって質問がね、ご質問が来ると思うんですけども、はい、一応お伝えしておきますね。正直山中としてはその辺はしっかりお伝えしようと思います。ご質問があったんですけど僕お返事し忘れてたかもしれないですね。今思い出しました。このブルーのサルビアって何ですかっていうコメントが確かあったんですよ。ソークール何ですか、ペールブルーというサルビアになりますね。これね何かの賞を書いたってタグに書いてありましたよ。1年ぐらい前に植えて育ててるものですね。これからお花がまだ咲いてくると思いますよ。はい、コメント全部拝見してますからね、任せてください。冬を越しましたよ、地植えで。アメリカンブルーですね。 PW さんのエボルブルスっていう品種ですね。なんとなんと本当に放置ですよ。ただただ放置していて冬越しましたね。おお、アメリカンブルーが冬越すんですね、ちゃんとね。あ、トモホームさんも3年目のアメリカンブルーって投稿してましたね、そういえばね。なのである程度の耐寒性はあるのかな。ちょっと草取りしてしまうあるあるですけどもね。してチョコレートコスモスは対処性が弱いと言われていますけども、地植えだと僕は余裕ですね。放っておいても夏を越します。 Google の CM でチョコレートコスモス出てますよね。これこれ一輪だけ咲いていますね。で冬も耐寒性0度なんですけど、これ3年目じゃないですか。2回ぐらい冬越してますよ。すごいね。普通に夏も冬も越してます。見つけたけどもこれタグを刺してなかったので何のお花か分かんなかったんですけども、これね もっと綺麗なんですよ本当は。シュロスバッカーバルトっていう品種なんですけども、僕青の肥料を与えていましたね。間違いなく青の肥料を与えていました。で多分去年挿し木したんですよ。去年か一昨年挿し木して、でこれまあもったいない、青の肥料を使うよりも赤の肥料を使って赤くさせた方が圧倒的に綺麗ですよ。でちょっと綺麗に咲かせるのにコツがいるかもしれませんね。8年から10年ぐらい育ててるんですけども、こちらが親株ですね。シュロスバッカーバルトの親株です。でこの品種は意外と綺麗な赤が出ますよ。
だから赤く咲きやすいんでしょうね。だからね、品種によって赤く咲かせるのが簡単な品種と青く咲かせるのが簡単な品種とね、何かいろいろあると思いますよ。例えばアントシアニンを豊富に含んでいるアジサイの方が赤く咲きやすいとか、あとはアルミニウムをこう効率的に吸収した方が、吸収する品種の方が放っておいても青に咲かせやすいとか、さっきのアメリカンブルーもそうですしね、青に咲きやすいんですよ。何かあるんだと思いますよ。調べます。1年2年すればもうわかると思います。お待ちください。興味津々、アジサイ大好き、アジサイ大好き令和おじさん。これ本当に秘密なんですけども、去年の秋に植えたホットレッド、小さなポット苗で植えたんですけども、これねインスタにも載せましたよ。とにかくね、すごくないですか。やっぱり赤に咲きやすいってアジサイがあるんですよ、ホットレッド。これはね、なんでしょうね。品種によってこうやって赤に咲くんですよ。地植えですよ。同じ地植えでちょっとしか離れてない場所のハワイアンブルー、直進距離で10メートルも離れてませんからね。ハワイアンブルーは放っておいても青に咲くんですよ。でですよ、 こっちですよ、ここ、本当に分かりやすいんですけども、なんでホットレッドはこれしか距離が変わらないのに放っておいても赤に咲くんですかね。いや、もうちょっと意味が分かんないですね。なのでこういった謎を解明していきますね。農家さんだと分かるんだろう、市原英二さんに聞いてください。誰か分かんないです僕。なんで同じところ、なんで赤に咲きやすかったり青に咲きやすかったりするの、これなんで、アントシアニン、アルミニウムの吸収効率、なんかそういうことなんでしょうか。分かんないです、もう噛みますけど。はい、これすごいですよ。高松商事さんの T という品種ですね。4月16日に植えているので2ヶ月ちょっとですね。うーわ、綺麗だな、これアンティークのフラミンゴみたい。アンティークのフラミンゴってなんだろうね。これは綺麗だわ、すごいね。腰水で育ててますよ。とりあえずここなんですね、こちらで、よっと、底面給水で、実はそのアクアセルというスポンジをそこに3センチぐらい入れてると思います。で、水やりはだから底面からしか与えてないし、今のところだから肥料も与えてないと思いますよ。固形肥料は当然やってませんね。っていうのがこれ高松商事さんの T という品種のペチュニアになります。これは成功性で、やっチャンネルご覧になった方わかると思うんですけども、僕がスーパーあれ何でしたっけ、スーパーリッサムの切り戻しやりましたよね。これ元気に大丈夫ですよ。ほら、下の方の風通しを良くして、でなんとなくこうスーモみたいに丸くなったんですけども、ちゃんと復活してますね。でこうなれば多分梅雨も越すでしょうから、こんな感じでスーモくん頑張ってますね。面白い面白い。切り戻し大切ですね、やっぱりね。こうやって風通しが良くなるとしっかりとまた復活してくれて、夏が終わる頃また秋にね真っ白になると思いますよ。3年目、あれなんか忘れちゃいましたけど、まあまあ長くいますね。こちらが西の花壇なんですけども、ビオラがまだ頑張ってますよ、すごいね。お、5月のだって今日何日ですか、20後半、25、6日じゃないですか多分。こんなに日付の概念ないですからね僕ね。で、ビオラ頑張ってます。でダイアンサスも地植え試してます。ここ西日が当たる場所ですね。で以前コメントにありました、今思い出しました、ネメシアどうなってるいますかってことなんですけども、弱り始めたんですよ。
弱り始めたから地植えにしたらどうかなと思ったんですけども、うん、こんな感じで PW さんのネメシアですね。まあさすがに夏越しはできないと思うんですけどね、こんな状態ではあります。でこちらも PW さん、あ、これが滝井さんのネメシアですね。ピンクレモネードだ。あ、ピンクレモネードまだ頑張ってますね。で葉っぱの色が薄いで、 PW さんのライチ、ライチなんとかだと思いますよ。これは緑が濃いですね。やっぱりこう強さという面で言えば PW さんはやっぱり強いのかな。ね、あのピンクレモネードもう終わるかな。すごいいい香りですね。うん、はい、っていう感じでね、まだネメシアはこんな感じ。村田さんが植えてくださったバラですね。あ、こっちはつぼみの上がりがすごいな。おおおおおお、最初のお花がだいたい終わりました。で、またちらほら咲き出したのと、こっちの方がつぼみが多いですね。え、あんまり消毒もしてないし、あ、本当に強いなこのバラは。こちらがマイローズですね。マイローズ一旦だいたい終わったんですよ、お花で。また咲いてきてくれます。つぼみがすごい、本当に丈夫、育てやすいかもしれませんね。あ、すごいね、こんなにつぼみが次から次へと。これ何でしょう。怖い怖い。でもう一つですね、これはピクシーでしたっけ。ピクシーですね。一度多分僕剪定してますよね。お花が終わって剪定しました。で次のお花が、あ、こんな感じだ、上がってきてますよ、ほら。おっていうのがバラでしたバラ急に喋るの下手になるのなんでかなっていうことなんですけども、今ほら、朝から晩までやっチャンネルというサブチャンネルの更新までなかなか追いつかないんですよ。なのでそんななんか緩い感じで撮影してみましたけども、どうでした？なのでなんかね、僕もお見せしたいお花いっぱいあるんですよ。いっぱいあるし、どんな動画が見たいかなとか、最近何々の植え付けみたいのやってないんで、例えば何を、じゃあスーパートレニア、トレニア植え付けましょうとかな、何かみたいなことがあったらコメントください。アワビ漁が始まってしまうとちょっと身動きが取れなくなるんですけども、まあ、できる限りね、皆さんのご要望にはお答えしたいと思ってます。それでこそ僕の意味があるかななんて思って、はい、ということで、今日はね、突如思いつきであっちこっち喋るの下手かなってことなんですけども、はい、お見せしました。どうでした？めっちゃつまんなかったですか？はい、つまんなかったと思っても、面白かったと思っても、もしよろしければ、チャンネル登録、いいねボタンよろしくお願いします終わろうと思います。アジサイ、アジサイってほんと綺麗。終わろうと思います。それではバイバイ。にゃんこのコーナー始まるぞ。ちみ、あ、必殺必殺、本ちゃんかと思いきやシロちゃんです。暑いね。おい、あちろ、何してる、何してるの、スリスリって、はい、スリスリ、ちょっとこの頭の後ろの首らた辺がかゆいなって言ってね、スリスリ、上手だね、スリスリ上手だね、すごい、シロ上手、スリスリするなんてめっちゃくちゃ上手。え、あのですね、ちょっとお父さんいたいたいた何してるんだ君は、君は君は何してるんだ。おい、チョちゃん、こうしてにゃんこはお家へと帰っていきました。おしまい。本当にねねねにゃ。